あ、いや石好きっすね。石？さあ抱かせるコツは？男の魅力ですかね。咲いた咲いてる咲いてる。来てる来てる。えんちゃん抱かせるコツは何だったんですか？男の魅力。男の魅力。まさかの。来た来た。よいしょー。ここまでした。抱かせるコツは？抱かせるコツ？まだわかりません。